その言葉、そのまま、お返しします。あなたは世界を自分の子を捨て駒とした。それで許されると本当に思っているんですか。言っただよ。我にとってこの世界は無価値。子ら、民、世界、貴様も同じこと。 旅立ち、どこかであったとしても覚えてはおらぬだろう。そして同じ過ちを繰り返すのですね。本当に哀れなのはどちらでしょうか。眠りなさい。負けるわけにはいきません。 分かっているよ。エンブレムエンゲージ。覚悟はいいですよね。 生きのびることができました。かわいい。お願い、紋章様。うむうむ。 目をそらしません。まだだ。邪魔だてするな、虫けらども。 礎の紋章師との開口はかなわなかった。それに匹敵するほどの力の者たちを牽引して、かつて世界を絶望に陥れた闇の紋章師たちよ。闇の紋章師。この気配、ひょっとして僕らの元となった存在と戦いを繰り広げた者たち、対応する紋章師がいれば有利に戦えるはずだ。 今は気配が混沌としていて特定ができないが、近くに行けば何かわかるかもしれない。慎重に進軍してくれ。
一曲お相手願います。この禍々しい暗黒の木、そうか、お前は何度戦おうとも負けはしない。この手に真剣ファルシオンのある限り終わらせます。好きにはさせません。
ね。負けるわけにはいきません。平気です。見ることができました。
命ある限り。負けるわけにはいきません。平気です。
ですよね。手強いですね。
命ある限り。そうか、やはりもう会えぬのだな。私たちの勝ちです、ソンブル。そうか、私は帰れぬのだな。だがそれも良い。もう疲れてしまった。あの者の影を追い続けるのにも。礎の紋章師のこと？ふとした時に思い出すのだ。森の中に岩陰に木のむくろのそばにあの者がいるような気がして。しかし、もうそれも終わる。一人でいることを選んだのに、なぜその紋章師のことを求めるのですか？認められたかったのかもしれぬ。一人きりだった私を、ここまで来られたことを、ただ認識し、肯定してほしかった。世界から拒まれた私を、ただ誰かに。それは私ではダメだったのですか？ベイルや他の兄弟たちでも。そうすればこんな戦は起きなかったかもしれないのに。ザレこと、私はこの世界に何の絆もいらぬ。そうですか。ならば最後まで父さんとは呼びません。あなたは私にとって憎むべき悪。倒した邪竜として覚えています。これからも好きにしろ。私は一人、死する時とて同じこと。迎えも慈悲も哀れみも不要。同系にも会えずに、ただ消えるのみ。呪文は覚えていないのですか？何？礎の紋章師の呪文です。すでに試した。何度も何度も。だが二度と現れはしなかった。それでも、もう一度呼ぶ価値はあるかもしれません。これが最後なら。ここせ、ここせ。
実へのエンブレム。何もありません。でもきっとソンブルにだけは見えているのでしょう。ただ一人心を許した懐かしい友の姿が。さあ行こう。あの時のように私の縁ソンブルは消滅しました。礎の紋章師の指輪とともに、これでこの戦いは終わりです。帰りましょう、私たちの世界へ。そして異界の扉を完全に閉じなければ。扉が閉じていきます。完全に閉まれば世界は安定を取り戻し、この戦は終わります。やったね。お別れなんですね。今度こそ本当にありがとう。素晴らしい旅だった。それはこちらのセリフですよ。寂しいですマルス、でももう弱音は吐きません。最後まで力になると、その約束を果たしてくれてありがとう。私はもっと強くなりますから。強くなったよ君は。千年前よりも、あの日目覚めた時よりもずっと、ルミエルや僕たちのいないこの世界で君が僕たちを継いでいくんだ。僕たちはここで消えてしまう。もう助けてあげることはできなくなるけれど、今度は君がみんなを助けてあげるんだよ。神竜として、そして紋章師として。はい、助けられるばっかりじゃないわ。お姉ちゃんのことは私たちが助ける。マルスたちの代わりにはなれないが、何かあれば全力で守るさ。だからどうか安心して。ダメね、最後だと思うと涙が。いかんな、引き止めることはかなわないのに、そうしたいと願ってやまない。そりゃ寂しいよ。せっかくお話できたのに、もう会えなくなっちゃうなんて。泣くな、シグルド。お前たちはこれからこの世界を背負っていくのだろう。ならば胸を張れ。涙を見せるなとは言わない。だがせめて今この時だけは。シグルドの言う通りだね。僕も別れの時は笑顔がいい。最後に見る君たちの顔は明るい方がいい。わかりました。どうやらお別れのようだ。だが共に学んだことは消えはしない。会えなくなるのは寂しいですが、私はずっと皆さんを、この道の先を思っています。
素晴らしい未来を築いていってください。どれだけ遠く離れようとも、私たちの魂は共に。大丈夫、あなたたちの未来は希望に、温かなイメージに満ちているわ。平和で豊かな世界を作っていけ。お前たちならできる。いや、そうするんだ。ずっと祈っています。ここが優しさと笑顔にあふれた世界になることを。一緒に戦えて楽しかったわ。あなたたちの行く道に、母なる大地と父なる空の祝福を。出会えて本当に良かった。この地が君たちの理想郷になることを願っているよ。国と国とが手を取り合い、力を合わせて行けるなら、どんな困難にも決して負けはしないさ。愛を知り、悲しみを知り、絆を知る君に不可能なことなどない。光と共にあらんことを。神竜として慈愛の心で人々を見守ってあげて。永遠にその幸福な日々が続くことを願っているわ。もう時間だ。はい、ありがとう。絆をつなぐエニシの紋章師、僕らの同胞よ。もしもいつかまた会える時が来るまで、覚えておいてくれ、僕たちのことを。この世界に確かに存在した13のエンブレムのことを。いつまでも覚えています。名前も声も交わした言葉も。私たちの絆はつながっています。会えなくてもずっとずっと最後まで力になってくれてありがとう。さようなら、紋章師たち。私の同胞よ、とても強かった。そばにいてくれて勇気がもらえた。次は私があなたたちのようになってみせる。この気持ちを忘れたりしません。約束です。さあみんな帰りましょう、私たちのエレオスに。
今日は私の戴冠式なんです。ついに新竜王として即位するんですよ。本当ならみんなにも晴れ姿を見てほしかったんですが、仕方ないですね。輝け、始まりのエンブレムなんてね。いつかまた会えるでしょうか。はあ、こんなところにいた。探したんだぞみんな。もう戴冠式が始まってしまうぞ。ああ、まだ着替えも終わってないのね。バレちゃいましたか。ほら早く行くよ。引っ張らないでください。アイルさん、いつかまた。君が望めばエニシは何度でもつながる。その時はもう一度僕たちとエンゲージしよう。